犬鳴峠、犬鳴峠、は、福岡県宮崎市と、同県東野郡久山町との、境をまたいで存在している峠である。旧道は不法投棄や暴走族の、ダメ乗り場となったりするなどの問題が、発生したことから、旧道と旧トンネルが、共に閉鎖されている。旧トンネルの入り口はコンクリートの、ブロックで覆われており、そこに向かう旧道も柵で、封鎖されている。閉鎖されている道路は道幅が、狭く、一部では崖崩れなどで通行が、非常に危険である。またトンネル内は埃になっており、上部から地下水が滴っているため、崩落の危険性もある。久山川は比較的旧トンネルに、アクセスがしやすい状況にあったが、防犯上の理由により県道に、面した旧道入り口は柵で、封鎖され監視カメラが設置されている。無断立ち入りは警察に、通行を行う旨の警告看板が、設置されており、許可なく侵入した場合は法律、条例等で、処罰の対象となり得る。チャンネル登録、評価、コメントを残してもらえると嬉しいです。